もうお前の末路は決まってる。売られるの？逃げ回ったせいで利息がとんでもない額に膨れ上がっているからな。そんな、自業自得ってやつだ。で、ここを翻訳すると、つまんない。私はマリカ、22歳の大学生。本当は大学なんて行きたくなかったけど、母親の手前こうしていやいや通っている。おい、そこ聞いてるのか。え、私？そうだ、さっきからあくびばっかりして。それはあんたの授業がクソつまんないからよ。なんだって？聞こえなかった？クソつまんないって言ったの。それなら今すぐ出て行け。なんだったらやめてやるわよ。私はね、あんたらみたいな低俗な貧民とは違うのよ。マリカ、大学は？ああ、やめた。え、やめた？どうして？何の役にも立たないじゃない。そんなことないわよ。大学に行っておけば。お母さんみたいにシングルマザーで朝も夜もバカみたいに働いて何の楽しみもない人生を過ごせるってわけ？それは自分が大した人生歩んでないのに偉そうに説教しないでくれる？せめてちゃんと働きなさい。働きもしないって言うならうちに置いておけないから。何よそれ。いいわよ、こんな家出てってやるから。マリカ、こんな豚小屋みたいな家、親ガチャ失敗したわよ。ふん、何よ、私は一人でも立派に生きていけるんだから。そこいらのやつとは格が違うのよ。格が、この私のことを放っておけないはず。歩いてるだけで今に声がかかるはずよ。お姉さん、ほら来た。モデルって興味ある？モデルか、パリコレとかなら出てあげてもいいけど。モデルって言ってもの方だけど。はぁ、あ、ふざけないでよ。じゃあキャバはどう？私クラスの女がなんで男に媚びを売らなきゃいけないのよ。あの、何よ。よかったら食事でも。あのね、私はそんなナンパに引っかかる安い女じゃないの。いや、ただ僕は君と食事がしたくて。もちろん食事代とお小遣いもあげるよ。お小遣い？そう、1万円でどうかな。マリカ、お腹空いちゃった。佐藤さん、またね。ただご飯を食べただけで本当に1万くれた。の誘いもなかったし、私が求めてたものはこれよ。それから私は本格的にパパ活を始めた。臭くてキモい親父と食事をするのは拷問に近かったけど、どんどん生活が潤っていく。やっぱり私は特別なの。あくせく働くなんてバカのすることよ。いっぱい買っちゃった。早くインスタにアップしないと。次のパパ活まで時間あるし、カフェにでも入ろうかな。パチスロか、一回やってみたかったんだ。庶民の遊びをたしなむのも大切よね。すごい人、みんな怖い顔してなけなしのお金をつぎ込んでるのね。かわいそうな人たち。ここにメダルを入れて押すのよね。それで7が揃えば。やだ、当たった。やっぱり私は特別なのよ。マリカちゃん、なんだか元気ないね。あれから私はスロットにはまり、パパ活のお金を全てつぎ込んでいた。買ったブランド品を売り払ったけど、もう軍資金がない。佐藤さん、ちょっとお金を貸してくれない？お金っていくら？マリカ、佐藤さんのために綺麗になりたいの。だからエステ代として50万円くらい。50万円ってそんなお金ないよ。そんなはした金も用意できないの？この私がご飯に付き合ってあげてるのにどういうこと？カードローンを組むとかは？カードローン？でも私働いてないし。貸せない代わりに職場の工面ならしてあげるよ。カードローンか。お願い神様、私は特別なんだと証明して。あっと、激アツだったのにふざけるんじゃないわよ。私はこいつら庶民とは違うんだから。しかし瞬く間にお金が底をつき、あっという間にカードが4枚になった。どうしよう、借金の総額が200万円。パパ活だけじゃ支払いが追いつかない。マリカちゃん、
よかったらホテルに。ホテル？多めに払うから。どうかな。応じれば支払いはできる。全員に処女だって嘘をつけば借金もすぐ完済できるかもしれない。僕はマリカちゃんのことが好きなんだ。私は佐藤さんのこと。誰がお前なんかと寝るかよ。整形して出直してこい、この豚野郎。この私があんなやつと寝るわけないでしょ。豚の交尾じゃあるまいし。はあ、イライラする。スロット打ちたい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 、でもお金がない。誰こいつ。あの、ここでお金を借りられるって。いくらだ。え、兄貴がいくら借りたいのか聞いてるんだよ。 DM って闇金だったの。50万くらい。いいだろう。ただし利息は戸一だ。戸一？農家で1割って意味だよ。高。なんだ？ぼったくりじゃないの。嫌なら他を当たれ。どうすんだよ。兄貴は忙しいんだよ。利息は高いけど、買ってすぐに返したら問題ないか。借ります。借ります。貸してください。何よ、借りてやってる私の方が上なんだから。お前まさか借りてやってるなんて思ってないだろうな。もし返さなかったら、その時は。その時は？きっちり落とし前つけてもらうからな。何が落とし前よ。たかが闇金のくせに。結局私の利息で食べてるだけの底辺でしょ。この私が生かしてやってるのよ。やったー、これで叩き返してやるから。待ってなさい、クソ闇金め。あんたさ、どうすんの。元金が100万まで膨れ上がったな。もう少し待ってください。それで払えんの。手っ取り早く店に行くか。あんたなら若いからすぐ完済できるか。それだけは嫌。じゃあどうすんだよ。あんた母子家庭で育ったらしいな。どうしてそれを。兄貴には何でもお見通しなんだよ。体を売りたくなけりゃ方法は一つしかないな。お母さん。闇金に100万円なんて、なんでそんなことに。ごめんなさい。カードローンも200万円あるのね。でもそっちは自己破産するから。自己破産？だけど闇金だけは破産しても追いかけてくるって。そう、わかったわ。これマリカが結婚する時に渡そうと思ってコツコツ貯めてたの。100万円ある。それで闇金の借金を払いなさい。お母さん、ここに戻ってまたやり直せばいいわ。ありがとうお母さん、ありがとう。あー、よかった。これで闇金に追われなくて済む。あとは自己破産してこれを機に心を入れ替えて。ダメよ、俺はダメ。お母さんが私のために貯めてくれたお金だもん。それに闇金に払わないと大変な目に遭う。だからダメ。でも少しくらいなら。10万もあれば当たるから、それでお母さんに洋服でも買えば親孝行になる。なんで当たらないの。10万だけってもう打ち続けて3日。もうお金がない。おい、どこだ。返済日とっくに過ぎてんだろ。それはまさかこのまま逃げよってんじゃないだろうな。違います。もし飛ぶって言うんなら落とし前つけてもらうからな。どうしよう。捕まったら何されるか。もし飛ぶって言うんなら。そうだ、なんでもっと早く気づかなかったの。闇金なんて払わなければいいのよ。あんな高い利息払う必要なんてない。このまま逃げちゃおうっと。もしかして山田さんですか。マリカさん。マリカです。うわ、かっこいい人でびっくり。
うわぁ、想像以上の肝面でびっくり。でもまあ、これも生きていくため。闇金から逃げた私は遠くの町でパパ活を始めた。そのお金でパチスラをし、元手がなくなったらある場所に向かう。いくら必要なの？とりあえず20万円くらい。うち倒産だけど大丈夫？10日で3割か。ほんとよく知ってるね。本当に闇金借りるの初めて？初めてです。そうやって嘘をつき、借り手は逃げるを繰り返していた。やった、20万円ゲット。すぐに別の町に引っ越そう。指名手配じゃないんだから捕まることもない。闇金万歳。よし、今日は勝った。美味しいものでも食べよっと。やっと見つけた。え、なんで？いくつか闇金業者は繋がってるんだな。もう逃がさねえからな。キャー、助けて、殺される。お、おい、人殺しよ。この人たち人殺しなんです。ちげえよ。今だ。待て。いや、とにかく人混みに。あれに飛び乗れば。なっちやがれ。お願い、捕まったら本当に殺される。間に合った。ほら、捕まえてみなさいよ、バーカバーカ。あー、よかった、逃げ切った私は勝ち組なんだから。誰が勝ち組だって？なんで。とりあえず次で降りてもらおうか。どうして？あんたを探してる闇金は俺たちだけじゃない。あらかじめ周りを包囲してたんだよ。あんまり闇金を舐めてもらっちゃ困る。私をどうするの？もうお前の末路は決まってる。売られるの？逃げ回ったせいで利息がとんでもない額に膨れ上がっているからな。そんな。自業自得ってやつだ。私が体を売るなんて、小汚いゴミクズを相手するの？それなら死んだ方がマシじゃない？撮影？そうだ、もうお客を取るくらいでは払い終わらないからな。何を取るって言うの？そんなの耐えられない。私の体が世間に知れ渡るなんて。いや、でも待って、これってチャンスじゃない？アダルト女優だとしても私の美しさに世間は釘付けになるはず。きっと話題になって人気者になるのも夢じゃないわ。どうも、はじめまして。え、この人が相手役？イケメンじゃない。やっぱり私に釣り合う男を用意したのね。今日はよろしくお願いします。かなり調子がいいみたいで。やだ、もう恥ずかしい。それじゃ連れてきますね。連れてくる？何か大きな勘違いをしてるようだな。まさか、違うわよね。この手のビデオは高く売れるんだね。嘘でしょ、闇金を払わなかっただけなのにこんな。チャンネル登録はもうしてくれた？よかったら他の動画も見てみてね。動画の感想もコメント欄で待ってる。